確か次の角を左だよね。今日は早いから、いつもと違って全然人がいないな。それにしても、どうしてここに呼ばれたんだろう。あ、あんちゃん、おはよう。おはよう、小羽。練習ない日なのに急に呼び出しちゃってごめんね。大丈夫だよ。最近お休みの日は、早起きして声出しするようにしてるから。そっか、さすが小羽だね。休みもやる気満々じゃん。ありがとう。それよりあんちゃん、今日はどうしたの？大事な話があるって言ってたけど、それなら通りじゃなくてお店で話した方が。ここじゃないとダメなの。実は、小羽にお願いしたいことがあってさ。お願いしたいこと？そう、私の課題のことで。あ、ケンさんから言われた課題、だよね。うん。いろいろ考えて、ようやくわかったんだ。クリアするためにやらなくちゃいけないこと。ただそれは、私一人じゃどうしてもできないことで。だから、小羽に力になってほしいんだ。それなら手伝うよ。それで私は何をしたらいいの？ありがとう、小羽。私と戦って。今、ここで。さて、次は。アン、お前の課題についてだ。うん。何でも言って、どんな課題でもやりきってみせるから。そうか。そいつは頼もしいな。だが。どうしたの？いや、気にするな。アン、お前にやってもらいたいことは、お前もよく知る。この町に昔からいる連中を本気にさせることだ。町のみんなを本気にさせる？そうだ。これまで何度か話したが、ラッドウィーケンドが伝説となったのは、そこに込められた思いの大きさが並大抵のものじゃなかったからだ。そしてその思いはここビビッドストリートで時間をかけて育まれた。音楽を心から愛する連中が集まったこの特別な街でな。ラッドウィーケンドを超えるなら、この街に昔からいる連中を巻き込むべきだ。あいつらの思いは圧倒的に強い。もしあいつらがナギの最後の願いを見届けたいと本気で思わなかったら、ラッドウィーケンドはあれほどのものになっていなかっただろう。だからあいつらを突き動かす必要がある。だがあいつらはまだお前らの方を見ちゃいねえ。いや、見ることができねえでいる。私たちの方を？そうだ。
凪は次の世代にお前たちに願いを託した。だからあいつらはお前たちに凪の夢の先に行ってもらいたいと思っている。だがあいつらはまだどこかで凪の姿を追ってる。無意識に凪の影を、幻影を見ている。あとはお前への罪悪感もあって向き合えねえのもあるかもな。だからアン、そんなあいつらに思わせろ。凪が託したから叶えてほしいじゃねえ。お前たちの夢が叶う瞬間がどうしても見たい。そう本気で思わせるんだ。本気で。確かにケンさんの言ってることはわかるが、どうしてそんなに大事なこと私だけ知らされてないの？おかしいでしょ、そんなの。みんな仲間だと思ってた、家族だと思ってた。なのになんで私だけ。あんちゃんじゃなきゃダメなんですよね。ああ、これはアンにしかできねえ。凪と同じようにこの町で育ってあいつらから家族同然に扱われてきたアンにしかな。あいつらはずっと見てきた。凪の背を追って大きくなっていくアンを、凪が夢を託したい相手だと言ったアンを。だからこそアンだけがあいつらを動かせる。ありがとう、小羽。私のこと心配してくれて。でも大丈夫、やってみせる。みんなが凪さんが死んだことをずっと黙ってたのはやっぱり許せない。でもわかるんだ。凪さんの最後のお願いを聞いてあげたかった気持ちは。白石。それにね、この前少しみんなと話をしたんだ。クロールグリーンのオーナーさんとか来てくれてさ。そうだったのか。うん。それでね。私はごめん、今はうまく話せない。あの時私はみんなにちゃんと返事できなかったけど、今はもう大丈夫。私もみんなも凪さんが好きな気持ちは一緒だってわかるから。あ、頼んだぞ。お前たちの思いは俺たちにも負けねえくらい熱い。それをあいつらにも見せてやってくれ。
任せて。